はい、よかったら、はい、ぜひ、はい、ご参加いただけると、エントリーいただけると嬉しいなと思います。そんなわけで、はい、皆さん元気よく3番詰めに締めくくりたいと思います。お手並み拝借よー。じゃあどうも、はい、ありがとうございます。またよかったらぜひよろしくお願いします。はい、宮城くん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 、あれ、ここはあれ、すごい5周年とかに何だっけな、なんか、
っとなんだっけ、お笑い、月のお客さんに加えまして結婚したし、で、その子と、結構仲良かったんですよ。まあ、あれも、とりあえずまあ結婚してて、でもですね、なんだっけ、まあ、ただお笑いには結構楽しいもんで、まあ、あれ、まあ、僕は面白いから、あれ、それで、まあ、すごい人がいい友達にならないと生きてるくらいでしたんで、それで、まあ、なんだっけ、なんか、僕に、なんだっけ、あれ、麻生族の方が笑い愛を感じたみたいなことを書かれてて、まああれ、名前は伏せてたけど、なんか中傷を雨風呂に伏せてたみたいで、それを見て発見したらしくて、ももが怒ってたんですよ。はい、それで、その話を聞いてて、それで、その結果、マラナカバットの写真を撮るのを忘れてたんですよ。撮れなかったんですよ。はい、あ、まあ、とてもいいですけど、他にも撮れなかった人たちはたくさんいるんで、はい、まあ、はい。だからこれを、はい、ネタに移すなり、例えば人生はリハビリだなんかそうですし、はい、まあですか、まあ、そういうことで、そういうふうに、だからそれなりに自分もあれ、笑いに対してアイテムはあるっていうか、デザインですけどね、まあ、だから、アナルちゃんの紹介の時は、いつも下ネタに走ることがお約束となってまいります。はい、まあ、そういうわけで、はい、そこにアイテムは、はい、まあ、あれ、はい、だから、飛び出したらあんなネタ切りには負けねえぞみたいな。